ID を確認します。 ID 認証クリア。武器所持を確認。施設内では武器を強制ロック。配送が開始できません。配送が開始できません。エラー回復までそこで待機してください。サブブリッジズですね。申し訳ありません。発注システムのエラーです。あなたに運んでほしい荷物の登録が漏れてました。それで、依頼人はフラジャイルとなっています。フラジャイルエクスプレスと新しいブリッジズの宅が混在して紹介できなかったようです。時間をロスさせてしまって申し訳ありません。気をつけて、中身は壊れ物。では、
ID にサウスノットシティ。依頼人はフラジャイルとなっています。気をつけて、中身は壊れ物。よかった。あなたは都市や人々の命を救えた。私は救えなかったけど。確かに君はミドルノットを救えなかった。でもサウスノットシティを救ったのは君だ。そうだろ。あいつがサウスノットも爆破すると分かったとき、核爆弾は都市に運ばれるところだった。私は配送車を追跡して、なんとか核爆弾を外に持ち出した。でもヒックスは最初から私の動きを読んでいた。核爆弾を抱えてゲートを出たところで、私はあっさり捕まった。私の服を剥いで、時雨を呼んだ。いいぞ、フラジェリー。
ゲームをしよう。壊れ者として生きながらえるか、壊れ物を運んで壊れるか。何をさせる気？そうだな、助かりたければジャンプしてここから逃げるのもいい。だがどうしても赤の他人を救いたいのであれば、核爆弾をこの先の底なし沼まで運べ。そうすればトシは助かる。ただし肌を晒して時雨の中を歩くことになる。お前は今という時間を失うが、都市にはしばらくの未来がもたらされる。どうだ、好きな方を選べ。顔が好きじゃない。だから顔を消している。そういえば、ああ、お前は親からもらったその顔がお気に入りだったな。あ、ダメダメダメ。大丈夫だ、この顔は壊さない。この顔はある種の証言者になる。よし。教えて、どうして私を裏切ったの？お前の他に必要とする存在ができた。そいつとはマスクなしで通じ合える。おう、いいか、フラジャイル。たとえこの都市を救ったとしても、お前はミドルノットシティを破壊したテロリスト。はあ、この綺麗な顔はテロリストとして継承されていくことになる。どこまでも追われる。そう、俺のようにな。いくら壊れ物を運んでも、いずれ壊れるだけだ。どうする、ここでやめるか。ん、私は壊れ物を運ぶ。私は壊さない。そして私は壊れない。よしよし、後悔するなよ。私は壊れ物を運ぶ。私は壊さない。私は壊れない。私は壊れ物を運ぶ。私は壊さない。私は壊れない。彼女こそが英雄だ。噂は本当だった。
君は正しいことをした。君が持つべきだ。私は英雄なんかじゃない。あの時の選択をいつも後悔している。ヒックスの言う通り、あのまま逃げればよかったと。君はただ都市を救っただけじゃない。みんなに希望を与えたんだ。いえ、私を救えるとしたらあいつだけ。ヒックスに私の選択を後悔させてやる。あいつを殺す？私には無理。今あいつは強大なパワーを得ている。でもあなたならできるかも。あいつを約束して、あいつを生け捕りにして、尋問して聞きたいことがあるの。君に拷問なんかできるのか？できるわ。私を裏切った理由が知りたい。食べる？サウスノットへ支援物資を運ぶのを忘れないでね。サムよ、やった、見事だ。フラジャイルが依頼人だということも、依頼自体も偽装だった。あげくに中身は核爆弾だった。君がそいつをちゃんと処理してくれなかったら、ノットシティごと吹き飛ぶところだった。いや、ありがとう、サム。それでついにカイラル通信がつながるというのは本当ですか？待っていました。つないでください。ではよろしくお願いします。夢のようです。さあつないでください。
私たちは一人では生きていけません。だけどカイラル通信がつながれば都市を再建することもできます。必要な物資を集めることもできます。あなたには感謝の言葉しかない。ミドルノットシティが消えてこの辺りもテロが多発しました。この都市もテロの対象になると思っていました。でもこうして私たちは生きています。これは奇跡や運のおかげじゃない。きっと誰かがあの時も助けてくれていたんです。あなたも助けてくれた。私たちも誰かを助けられるようにならなくては。ああすみません、みんなにこれを渡します。ありがとうございました。サム、よくやった。この先に備えて支給品を渡しておく。分かっていると思うが取り扱いには十分注意してくれ。ありがとうサム、あなたがサウスノットシティを救い繋いでくれた。ようやくこれで大陸の半分が繋がった。あと半分サム、いい、よく聞いて。私は通信が切れた。旧来の通信システムで結んでいる。回線のトラブルかもしれない。すぐ調査する。彼女に何もなければいいんだが。サム、カイラル濃度が急上昇してる。あなたがいる近くよ。見たことないくらいの数値なの。アメリとの通信トラブルもこれのせいかもしれない。これではノットシティに被害が及ぶかもしれん。サム、外を見てくれるか。
武剣を支配します。行ってらっしゃい。頑張ってください。
の男は誰だ。
総員を出せ。行け。Thank you.
かい。どこだ？どうしたの？俺はどうなった？あなたが配送センターを出た瞬間、嵐は突然消えたの。カイラル濃度も急に下がった。俺は嵐に飲まれて戦場にいた。夢でも見てたの？通信は一瞬途切れたけど。一瞬じゃない、ずっと繋がらなかった。兵士に襲われてBB を奪われそうに。そんなのおかしいわ。こいつも体験したはずだ。あなたと通信が途絶えてから数十秒しか経ってないのよ。そんなはずはない。俺はあそこに数時間はいた。きっと疲れてるのよ。とにかくそちらに向かう。私が行けるといいんだけど。分かってる、子供がいるんだろ。ごめんね、サム。気をつけて。楽しみにしてる。ずいぶん人に会ってないの。サム、ママのラボに向かってくれ。彼女はキューピッドを開発したメンバーの一人だ。しかしその彼女が開発当初から懸念していたことがある。キューピッドに問題があるんじゃないかと。それが君が体験した現象やカイラル濃度の急上昇の原因かもしれない。ママと会って話を聞いてくれ。Thank you.